中卒なんて聞いてないぞ。俺は騙されたんだ。こんな結婚なしだ。破談だ。幸せに満ちていたはずの姉の結婚。しかしそれは思わぬ行き違いから騒ぎを招いてしまった。新郎の父は怒り狂って俺と姉を侮辱し、ビールを浴びせかけてくる。破談と叫ぶ新郎の父を俺は必死に止める。そのそばで姉は泣いていた。底辺女などうちとは釣り合わないんだよ。怒りに任せて新郎の父が姉に突きつける。その言葉で俺の怒りに火がついた。そういうことでしたら、あなたの会社を潰させてもらいます。俺にしか言えない新郎の父と新郎への反撃。それを底辺のたわごとと嘲笑った新郎の父だったが、俺の言葉をきっかけにして新郎一家は崩壊の道に足を踏み入れることになった。俺の名前は青木哲也。会社員として働き、今年30歳になった。30年の俺の人生に両親の姿はほとんどない。俺の両親は俺が5歳の時に事故で亡くなり、それからは8歳上の姉の真由美と2人で生きてきた。というか、生きてきたようなものだった。うちもいろいろ大変なの。両親が亡くなって以来、俺と姉は父母双方の親戚の家で生活していた。誰かが俺たち兄弟を不憫に思い声を上げるが、そのうち大変になり放り出す。まあもう2人とも大きくなったから。俺も姉も親戚たちを困らせたつもりはなかったが、その時々の家の事情で俺たちは手放されていた。私、もう哲也の親になるつもりでいるから。中学を卒業する時期になり、姉が俺にこう宣言した。姉は芯が強く、なかなかに豪気な女性。15歳でその片鱗を俺に見せた姉は、自分の高校進学をないものとして社会に出ることを選んだ。姉は中卒でも正社員になれる職場を探し、それからひたすら働いた。昼間は会社員をして、夜は清掃や居酒屋でバイト。姉ちゃん、俺だって新聞配達ぐらいするから。俺が忙しい姉を気遣えば、姉はそれを拒んだ。いいの、哲也。あなたは頭がいいんだから、いい学校に行くっていうのを考えなさい。姉の望みは、俺の高校と大学への進学。俺は姉の夢と自分の将来のため、中学時代は特に勉強に打ち込んでいた。その甲斐もあり、俺は成績優秀者への学費免除制度のある高校に進学。そしてそこで、後の親友となる箕輪明と出会った。別に友達がどんな家に生まれたかなんて関係ないだろう。そうなのか？そらそうだろう。だって単純に人と仲良くなるっていうだけなんだ。相手のこと気にする人もいるだろうけど、俺は気にしない。そっか、そう言ってもらえると俺は助かるな。アキラはいわゆるいいとこのお坊ちゃまみたいな男だったが、腰が低く人に優しい人間だった。俺の身の上など考えず、気が合うからと親しくしてくれて、勉強の面では良きライバルでいてくれた。いっそ入試の成績でも競争してみるか？いいけど、まずは合格目指さないと。勝負に気を取られたら危ないかもしれないぞ。
俺たちはいつしか同じ国立大学を志望するようになった。同じ大学に行きたいと思ったわけではなかったが、目指す将来は一緒だった。俺とアキラは無事志望校に合格し、それぞれ目指していた学部で勉強に励んだ。勉強もしたが、学生らしく遊んでバイトもして、それは楽しい4年間。友人としてそばにいたアキラもそうだが、俺は改めて姉への感謝の思いを深めた。学費と生活面の心配をしなくてよかったのは姉のおかげ。いつか必ず恩返しをしようと心に誓い、俺は就職して会社員になった。新卒で就職した会社で8年勤め、今は都内の別の会社で働く。忙しいが張り合いのある日々に俺は成長させてもらっていた。突然なんだけど、結婚することになったの。ある日、姉が俺の一人暮らしの部屋に婚約者を伴ってやってきた。私のこと、家族のことを理解してくれる素敵な人よ。はじめまして、清水大輔と申します。俺は何も事前に聞かされておらず、姉と婚約者の大輔さんの登場に戸惑った。しかし、姉は穏やかに淡々と俺に大輔さんを紹介し、馴れ初めを明かした。仕事の関係で知り合い、大輔さんが姉を見初めた。そして自分の身の上を気にして、大輔さんとの付き合いに及び腰になっていた姉を、大輔さんが根気強く説得したそうだ。私は大切な人のすべてを受け入れて守りたいんです。だから、真由美さんに結婚を申し込みました。温かく微笑む大輔さんは、照れながら姉と目を合わせていた。よかったです。姉には本当に幸せになってほしいので。大輔さんの言葉に気づけば俺はそう漏らしていた。自分で姉のために何かしたいと思ってはいたが、その前に姉は自分で幸せをつかんだ。その幸せのそばには優しげな大輔さんがいてくれる。俺は姉の婚約を喜び、それからは親族の顔合わせにも参加した。大輔はうちの跡取りを務めてくれていまして、それはもう本当に親のひいき目もありますが、頼もしいものなんですよ。大輔さんの実家は会社を経営していた。3代続く中堅規模の企業で、大輔さんは我が子を自慢げに紹介した父親の後を継ぐ立場だった。近い将来、大輔さんは社長になって会社の舵取りをする。真由美さんは苦労をされていたそうだが、本当に良い人だ。人を思いやり、自己犠牲の精神にあふれている。今時そんな人は珍しいから感動しましたよ。大輔さんのお父さんは姉を誇らしげに語っていた。その傍らでは姉の義母になる大輔さんのお母さんが微笑んでいる。俺はその光景に姉の苦労が報われたと思っていた。親族の顔合わせも済み、その後は結婚式と披露宴に向けて時間が進む。その準備に追われた姉は忙しそうだったが、いつも笑顔で嬉しそうにしていた。俺は姉を手伝いながら式と披露宴が無事に終わる、そう信じていた。式と披露宴の当日は快晴で、とても暖かい日だった。招待客たちは続々と集まり、式を済ませて披露宴に臨む。披露宴では姉の友人たちや仕事の関係者が顔を揃え、姉を祝福してくれた。そして式の終盤、俺は弟として
姉にこれまでの感謝の思いを綴った手紙を読み上げた。私が哲也の親になる。そう宣言された時から、僕と姉の人生は大きく変わりました。姉は高校進学を諦め、社会に出て僕を支えて育てる決意をしてくれました。俺は手紙の始まりを自分にとって印象的だった場面から始めた。姉の一大決心から始まった俺と姉だけの家族の話。姉はいつも僕を励まし、将来を考えなさいとアドバイスをくれました。僕だけでは今まで歩んだ道のりは作れなかった。学校に通う、自分のやりたいことを見つける。姉がいたから今の僕はあります。これまでを思い出し泣きそうになるが、その度に俺は招待客たちの顔とリアクションを見ていた。ありがたいことに誰もが目を潤ませていたが、その中で表情を曇らせる人たちがいた。そのことに俺は引っかかりを覚えたが、手紙を中断するわけにもいかず読み進める。姉さん、本当におめでとう。そして大輔さん、姉のことを支えてあげてください。これからよろしくお願いします。手紙を読み終えた俺は深く一礼した。するとそこに大きな怒号が飛んできた。聞いてないぞ。真由美さんが中卒だなんて聞いてないぞ。大輔さんのお父さんはそう言いながら猛然と俺に突っ込んできた。ちょっとすみません。今はやめてください。うるさい。こんなことは俺は騙されたんだぞ。お父さん、落ち着いてください。俺ともみ合う大輔さんの父との間にドレス姿の姉が割って入る。俺はとっさに姉をかばって少しもみ合いから引き離す。ああ、邪魔だ。どけ。こんな結婚なしだ。破談だ。叫んだお父さんが手近のビールグラスをつかみ、中身を俺と姉にぶちまけた。ここで会場のざわめきが大きくなり、披露宴は終盤で打ち切りに。式場のスタッフが動線を作り上げ、清水家と俺と姉は控室に誘導された。申し訳ありません。私のことでご迷惑をおかけして。控室に入ると、姉が真っ先に義両親に頭を下げた。でも、私のことは大輔さんから聞いているのかと。姉はそう言って、困惑しながら大輔さんを見る。ああ、僕は君はいい人だって言ったんだ。それはほら間違いないからね。姉の必死な形相に比べて大輔さんはどこか人事のようだった。曖昧な笑みを浮かべ、姉と自分の両親の機嫌を取ろうとする。そういうことではなくて、姉のこれまでのこと、人生だったりそういうことを話したりは。俺は姉を助けるつもりで大輔さんに問いかけた。しかし大輔さんは変わらない笑みを浮かべて言い訳を始めた。そういうことはあんまりいいかなと思ったんだ。そういう話したら何かうまくいかなそうでね。うちはほらそれなりの家系で、親もこういう感じだから。大輔さんの態度はその場に似つかわしくないもの。ヘラヘラと笑い、都合よく場を収めようとする。そして姉との結婚までの道筋にもそんな考えがあるようだった。親に反対されないように、親と自分の考えが違ったからと、披露宴で明らかにされた姉の身の上に関する自分の対処は間違っていなかったと弁明する。何言ってるんだ。
大輔だって騙されたようなもんだろ。煮え切らない大輔さんに怒り狂ったお父さんが加勢する。こんな馬の骨うちで引き受けるなんて、そんなことあってたまるか。式場スタッフや周囲の親族の制止を振り切り、お父さんは姉に暴言を浴びせた。待ってください。それはあんまりでしょう。俺は対抗するが、姉はすっかり生気を失い、呆然としていた。大輔さんはいつの間にか両親の背後に隠れ、そしらぬ顔をしている。中卒だなんて、そんな人間は表に出るべきじゃない。お父さんの暴言は抑えが効かなくなっていた。俺も対抗するが、それを上回る音量でこちらをなじる。中卒の底辺女など、うちとは釣り合わないんだよ。お父さんは姉を指さし叫んでいた。姉はその言葉にこらえていた涙を流すと、声を上げて泣いて崩れ落ちた。俺は姉を支え、両親の陰に隠れた大輔さんを見る。大輔さんは俺から目をそらすと、口を結んで小さくうつむいた。こちらの話に聞く耳を持たない大輔さんとその両親。その姿に俺も辛抱がたまらなくなる。わかりました。そういうことでしたら、清水さんの会社を潰させてもらいます。怒りに任せて、俺は勢いでそんなことを口走り、お父さんを睨んでいた。我慢強いと言われ、怒るのが苦手な自分からしてみれば、想像もできない振る舞い。しかし俺は、姉を侮辱されて我慢できず、そんな宣言をしていた。はあ？あんたな、何言ってるんだ。どうかしたのか？俺に睨まれていたお父さんが大声で笑い出した。ありえない俺の宣言にあっけに取られるも、一拍置いて笑いを響かせる。中卒の弟が土地狂ったと思えば、それは傑作だな。そうして控え室には、それもまた不釣り合いな笑いが響き続けた。失礼します。大輔さんの父の笑いが止まらない中、申し訳なさそうに一人の男性が現れた。それは俺の友人の箕輪明で、やむを得ない事情で遅れて式場に到着していた。すみません、遅れてしまいまして。話を聞いたら皆様がこちらにいらっしゃるとのことで。明は控え室全体を見回し、身をかがめるようにして部屋に滑り込む。そして俺の姉の様子を見て俺に駆け寄った。どうした？それとなく話は聞いたけど、何がどうなった？俺にはそうして耳打ちをした明だが、表情は硬い。その硬い顔つきで大輔さんや大輔さんの両親に冷たい目を向けていた。許せないよな。俺も許せないんだ。明の怒りの言葉は俺だけではなく周囲の人たちにも聞こえる大きさ。それにそう言いながら、明は大輔さんの父に視線を固定していた。あなたは。大輔さんのお父さんが明に睨まれて固まる。俺はその隙に明に全てを説明した。大輔さんが姉の事情を何も言わなかったみたいなんだ。姉さんと俺と家庭の事情を、それで騒ぎになった。そんなこと知らない。中卒の嫁はいらないと。そうか、そういうことか。俺の話に明は残念そうにうなった。なあ、明。俺はもう自分の考えは伝えたんだけどな。明の登場前、俺は怒りに任せて
大輔さんのお父さんにぶつけた宣言を実行しようと、明に確認を取る。大輔さん家族の会社、潰すけど、それでいいよな。俺が明に許可を取ったのには意味があった。俺は今、明が社長を務めるミノア株式会社で働いている。人材派遣と育成、開発を手掛ける大手企業で、俺はコンサルタントの経歴を買われてスカウトされていた。明と同じ大学に通った俺は、そこで経済学部に在籍していた。お金と労働について考えさせられがちな自分の生まれと、自分で何かを成し遂げなければという漠然とした希望。その課題に向き合うために、経済とビジネスについて学び、コンサルタント業界を志した。そして、大手の企業専門のコンサルタント会社に就職し、成果を上げた。若手時代は貪欲に動き回り、いつしか会社のエースとして名を馳せる。そんなタイミングで、明は俺に声をかけていた。明の実家の会社は、当時は明の両親が経営していた。将来の社長の座が約束されていた明は、自らの立場におごらずに、親が課した修行の道を歩む。俺をスカウトしたとき、明は両親のもとで黙々と将来に向けての準備を進めていた。そしてこの日、明が姉の披露宴に間に合わなかったのも仕事の都合だった。海外出張中だった明は、日本に戻る帰国便に遅延が発生して、予定時刻に帰りつけなかったのだ。本来ならば、私も披露宴で一部始終を目撃していたわけですね。というか、私がいなければ、こんな騒ぎは起こさなかったんでしょう？明の意味ありげな問いは、お父さんと大輔さんに向けられていた。それというのも、大輔さん一家が誇りにしている会社は、明の会社の下請け企業なのだ。私は青木くんの意見に賛成です。そして従います。ですので今後、清水さんの会社とは取引を停止させてもらいます。それだけは、申し訳ない。披露宴のことは、ものの弾みですよ。本心じゃない。それは別のところに。それは本気で言ってるんですか？私にはあなたの本心と見えましたが。必死に弁明するお父さんに、俺と明で畳みかける。そのような話はしませんでしたが、私の担当する会社は御社なんです。清水社長、日頃御社の状況を見ています。ああ、そうなのか。その報告を受けて、私は彼と考えていたんです。このような事態にならなくても、御社との取引の今後を。大輔さん一家の会社は、ここ数年で少しずつ業績が悪化していた。その原因は、一言で言えば、職務怠慢。大輔さん一家の会社では、業務内容の見直しが行われず、問題や顧客からのクレームも放置されることが当たり前の状態に陥っていた。俺と明はそんな現状を踏まえ、ミノアに提供されるサービスの質の低下を理由に、大輔さん一家の会社との関係を終了しようと考えていたのだ。それとこれとは、会社に関してはこちらで努力します。ですから、このプライベートと仕事を切り分けてはいただけませんか？お父さん、いや、清水社長が俺と明の説明の途中で懇願に出た。土下座する手前まで体を動かすが、それを俺たちで止めた。もう何をされても。正式な通達は後々。ですが、これは決定事項とさせてもらいます。大輔さんとその両親を俺と明が見限り、
この日は解散。騒ぎは尾を引いていたが、俺たちは式場から引き上げて騒ぎをひとまず収めていた。私には男を見る目がないのかもしれない。大騒動の後、姉は自虐的につぶやいた。騒ぎの後の冷静な時間が訪れると、大輔さんの素性が明らかになっていったのだ。姉の結婚がどうしてダメになってしまったのか。その理由を調べると、大輔さんの人でなしの側面が見えてきた。人の良さそうな部分は隠れ蓑だった。そうね。本性は風見鶏というか、何枚舌があるのかわからないような人。大輔さんの真の人間性は、両親や父親譲りの傲慢さにあふれたもの。人を顎で使い、優劣をつけた上で自分が頂点に立ちたがるという、そしてとにかく女好きでもあった。大輔さんには姉の他にも同時進行の女性たちがいて、姉を結婚相手にしたのは、姉が真面目で人当たりがよく、自分の言うことを聞くタイプだったから。姉はその事実を知った後、粛々と対応していた。弁護士に相談して、大輔さんに慰謝料を請求する。自分に降りかかった理不尽に対抗するため、姉は気丈に振る舞った。ごめんね、哲也のところに押しかけて。いや、そんなこと気にしないで。気丈な姉だが、騒動の後は心細さを口にもしていた。大輔さんが性懲りもなく姉に復縁を迫り、さらには俺に対して仕事の話をしつこく持ちかけてきていたのだ。会社同士の付き合いの再開、美濃との関係修復をしつこく迫っていた大輔さん。それでも俺たちは余計なことは考えずに、騒ぎの前の日常に戻っただけ。俺はそう思いながら冷静に生活しようとしていた。しかしある日、帰宅の遅くなった姉が何者かにさらわれそうになった。哲也、とにかく来て。姉に言われて指定された駅前に駆けつけると、怯えて震える姉がいた。仕事帰り、家に向かっていた姉は、その途中で男に車に連れ込まれそうになったという。駅から少し離れた人気のない路地で、姉に一台のセダンが近づいてきた。姉が気づいた時には、車から男が降りてきた。そして無言のまま姉を引きずり、後部座席に押し込もうとした。だけど、ちょうどコーヒーを持ってたの。それを引っ掛けた？そう、買ったばっかりで暑かったの。姉は自分に襲いかかった男と格闘して、熱々のコーヒーにひるんだところを爪で引っかき、逃げ出したという。俺は混乱している姉と駅前の交番に行った。そこで事情を話して警察官の案内に従う。姉も俺も被害届を出すことに決め、姉は起きたことを少しずつ振り返った。男の声は、そうね、大輔の声だったと思う。コーヒーを引っ掛けた時に、相手がわずかに漏らした声を覚えていて、警察でそう証言した。そして、引っかいた姉の爪に残っていた皮膚片が、事件解決の決め手になった。腕に残っていた引っかき傷の痕跡も一致し、大輔さんは逮捕され、その報道はテレビのニュースにも流れた。親に見放されそうで、会社はもうどうにもならない。だったら、せめて真由美ぐらいは手にしておきたかった。弁護士を通じて聞いた話では、そんなことを話していたという。騒動の影響もあり、会社は倒産寸前。似た者同士の親とも折り合いがつかなくなり、
人生の意味を見失った。自暴自棄と破れかぶれで、大輔さんはとんでもないことをしでかしたのだ。これで終わりだな。あっけないというか、最初から最後まで自業自得だったよ。そうだ、そうなんだろうな。大輔さんとその一家の会社は事件直後に倒産した。事件があってもなくても風前の灯火と言われた会社は跡形もなく消え去った。大輔さんは裁判を待つ身なのだが、その両親は息子を擁護しようと必死だ。弁護士費用を必死でかき集めながら、無謀なことに大輔さんの無罪のために戦おうとしていた。一時はマスコミ相手に自分たち家族を悲劇の一族と言わんばかりに立ち回ったが、それを世間から非難された。今や清水家は家族一同で人目を避けて逃げ隠れして暮らしているようだ。俺と姉は事件の後、久しぶりに一緒に暮らすようになっていた。事件で恐怖を味わった姉は一人で暮らすことを怖がるようになったのだ。迷惑だよね。という姉に俺は何も言わずに家に来るように言った。姉の気持ちは痛いほど理解できたし、誰かのそばにいたくなるのは当たり前だと思ったのだ。姉の気持ちが変われば、その時は姉の行動を見守る。そう考えて過ごした1年後、俺と姉の人生に大きな転機が訪れた。真由美さんは俺が責任を持って幸せにする。ある晴れた春の日曜日、俺は明と姉と対面していた。これからは俺が真由美さんを守ります。哲也さん、この結婚を認めてください。俺に改まる明は神妙な面持ちで俺に頭を下げた。事件の後、明もまた姉を心配して心を砕いていた。俺と姉の暮らす部屋に足を運び、姉を励まし寄り添った。明、これからもよろしく頼む。姉さんを守って大切にしてくれ。明が姉を思う気持ちは俺が一番理解している。俺は明の頼みを聞き入れ、姉の結婚を今度は晴れやかな気持ちで受け入れた。とは言っても、明の姉への思いを知るのは2度目のことだった。高校時代、明は姉に一目惚れをしていたのだ。告白したけど玉砕だ。明は高校生にして大人の姉に思いを打ち明けていた。しかし姉は年の差と生まれの違いを考えて明を諭して諦めさせていた。だがいろいろあった1年の間に2人はお互いの存在を意識するようになった。兄弟で暮らし、そこに明も顔を見せる。そんな日々で姉は回復し、明を正面から見つめるようになった。裏表なく自分と真摯に向き合ってくれる明という人間。姉は明の素直な心に癒され、明の思いを真剣に受け止めるようになった。最初のドレスよりこっちの方が似合うよ。姉の2度目の結婚式の日、ウェディングドレス姿の姉に俺は声をかけた。姉は晴れやかな顔で笑う。これ、明くんが選んだの。明くんという姉の声は聞いたことのない柔らかなもの。式も披露宴も今回はささやかなものだった。それは姉と明の希望に沿ったもので、飾らずおごらず目の前の幸せに気づける二人らしい式と披露宴になった。姉さん、明くんと幸せになってください。それは
僕の幸せでもあります。披露宴の最後、俺は姉への手紙をそう締めくくった。それは俺の本心で心からの願いだった。姉と明の明るい未来を願いながら、俺も真面目に実直に生きていこう。そう誓った日だった。